この本に向けて。ローソン見てる。コンビニ見てるの。レインボーだもんね。
たします。お気をつけてお帰りください。はい、どうも。あと1箇所ですね。あと1箇所も寄っていきます。ローソンもある。パカパカご案内しますので、よろしくお願いします。ではどうぞお気をつけて。
帰りください。どうもありがとうございました。これから空港の方なんですけど、まず出発前にですね、皆さんのパスポートあるかちょっと確認してください。この間のお客さん一人持ってなかったんですけど、はい、と日本に領事館に1日過ごすことになりますので、大丈夫ですか？まずそれチェックしてください。じゃあ空港ですけど、道が空いてればですね、だいたい25分くらいで行けます。まずは高速入ってみないとちょっとわかんないんですけど、空いてれば25分くらいで行けます。はい、皆さんいい時帰りますね。今嵐が近づいてるんですよ。今島の裏の方、今土砂降りなんですよ。よかったね。よかったですね。はい、そしてじゃあ最後にワイキの海岸見ながら、空港の方に参りますね。今日は海がちょっとこれで濁ってるんですよ。濁ってますね。夕べもちょっと雨降りました。そしてここで泳いでるのほとんど観光客なんです。地元の方はワイキを避けてますから。実はここは人工のビーチなんですよ。砂もわざわざキャリフォルニアとかボルカイトから持ってきた砂ですから、粒が粗いんですね。そしてこの辺はところどころ穴があるんですよ。急に深くなるんですね。そしてここの海岸の名前がクヒオビーチと呼ばれてますけど、実はプリンスエドワード・クヒオという方の名前から来てます。そこに銅像が立ってますけど、はい、彼がプリンス・エドウィック・ヒオという方です。カラカワのいとこにあたるんですね。カラカワというのがハワイの最後の王様ですけど、カラカワあの銅像が、このカラカワ大通りとクヒオ通りの間にあるんですけど、スーツ着てますから。そしてカメハメハの銅像はダウンタウンにありますね。皆さんも見てきましたか？カメハメハ最初の王様です。つい最近カメハメハの誕生日でパレードもあったんですけど、先週です。昨日のとこ一番豪華なパレードです。そして今右手ジャンプにそこにスクリーンがあるんですけど、見えますか？あれ野外の映画館なんです。週末たまにそこで映画やってますね。これがスクリーンですね。そしてその奥の方が公園ですね。カピアニ公園、王女の名前です。クイーンカピバニ。で、その場所がホノルルマラソンのゴールになってます。毎年12月にホノルルマラソンになるんですけど。そして右手に動物園ですね。ホノルルズールですね。そして左手に3つの旗が立ってますけど、真ん中の旗がハワイの旗なんですけど、その隣は、虹の旗はオカマの旗なんです。実はそこオカマバーなんですよ。はい、ハワイもオカマ多いんですけど。実はこの近くにオカマビーチもあるんですけど、水族館の裏ですね。はい、そしてオカマのパレードもあります。
大体6月なんですけど、今年は3月でちょっと早めに終わっちゃったんですけど、はい、そして今左手にですね、学校ですね、小学校、今夏休みに入ってますね。アメリカ本土は夏休みが3ヶ月もあるんですけど、6、7、8ですね、9月から新学期なんですけど、ハワイは約2ヶ月ちょっとなんで、その代わり冬休みと春休みを長くしてます。そしてまあ一応サマースクールもあるんですけど、多分まあここ今です、生徒がいればサマースクール通ってる方ですね。小学校6年、中学2年、高校が4年ですから、日本は633ですね。学校は8時からスタートして2時過ぎに終わるんですけど、その後に塾行かれるかと思います。ハワイにもクモン塾があるんですよ。知ってますか？世界のクモンって言います。そしてこれからはワイキキ、今出るところなんですけど、この通りがカパフルという通りですね。グルメ通りとも言われてます。この通りにいろんなレストランがあります。皆さんもハワイ来てハワイ料理食べますか？ロコモコはハワイ料理と違うんですよ。それみんな勘違いしてますけど、ハワイ料理ではまずご飯は出ないですね。ご飯の代わりタロイモですね、ポーリーと言いますけど、ロコモコというのはサーファー作ったメニューなんです。要するに地元の方はよく食べるから、なんかハワイ料理と思ってるみたいですね。ハワイ料理というのはラオラオとかロミロミ、カルワがハワイ料理ですから。そして右手にワイキの消防車です。黄色なんですけど、26年前までは赤だったんですけど、シュウの花が前赤いハイビスカスだったんですけど、黄色に変わった時に消防車の色も変えたんです。消火栓も今右手に見えてますけど黄色です。でなぜ黄色に変わったというのは、夜明るいは黄色のが目立つんですね。それで黄色に変えたみたいで、はい、そしてこの、近くにですね、レインボードライビングというプレートランチで有名なレストランなんですけど、まあ、地元の方にすごく人気あるレストランです。レインボードライビング、値段もすごく安くて量が多いです。右手ですね。そしてその角の方でこれからバーベキューやるんですけど、フリフリチキンで、ね、皆さん分かりますか？フリっていうのはマウスって意味で、丸ごとにチキンをこう回しながら焼いてます。醤油味で、はい、焼き鳥みたいな感じですね。はい、そしてそこにサンライズと沖縄料理もあります。ハワイにも沖縄の方が多いですから。そして今ちょっとバスがこう邪魔してますけど、はい、右手にイレプネという和食のレストランです。そこはガーリックアヒが有名です。アヒというのはマグロで、アクがカツオですね。アクゼが味ですから。でもよくレストランでマヒマヒというのよく目に出てますけど、それは白身の魚で、シーラーという魚です。日本の方あまり食べないみたいですけど、ハワイの人はそれ結構食べてますね。そして右手にパパジャンズですね、ピッツァですね。アメリカ本土では結構有名なんですよ、パパジャンズ。ドミノズよりも、はい、今人気あります。そして奥の方に和田っていう和食のレストランもそこにありますね。そして天下一品というラーメン屋さん、右手に見えてますけど、前はワイキにあったんですね。そしてスターバックもかなり増えてます。で、大体スターバックの隣にジャンバジュースがあります。小寿司の隣にありますね。はい、そしてジャケンドバックというハンバーガー屋さん、隣はポパイですね。これチキンなんですけど、前はケンタッキーだったんですけど、今ポパイですね、変わってます。はい、そして左手の方にオノハワイフード、オノっていうのはハワイ語でうまいって意味なんですけど、ハワイ料理、すごくまずいです、そしてこの近くにオノシーフード、はい、まあポキがすごく有名なんですけど、皆さん知ってますか？ポキ、お刺身、はい、この右手です。オノシーフード、すごくうまいんですよ、ポキは。はい、まだ開いてないですよね。そして左手前方にハイリーしてるレストラン、そこもハワイ料理ですね。窓のとこにポキの写真が載ってますけど、見えますか？はい、ポキボールっていうんですけど、左手。はい、そして、左手にパーっていうウィエトム料理ですね。日本の方はポーって言いますけど、発音がパーなんですね。はい、麺類です。そして右手に茶の間っていうのはつい最近閉まっちゃったんですけど、そこも和食のレストランで、はい、そして左手に、シスイフェイという大きなスーパーマーケットもそこに出てました。そしてその隣に元気寿司、ハワイの最初の回転寿司ですね。そして右手に居酒屋かのんべえ、前そこ食べに行ったら
一郎さんと会いまして、鈴木一郎がそこで食事してました。まあ一郎さんハワイに番所待ってますから、ハワイやってます。ちょうどアラマショッピングセンターの近くですね。はい、そして右手に、まあ、観光の、あの、バンが止まってますけど、そこはマサダで有名です。レナーズというベーカリーですね。まあ日本にもなんかできたみたいですけど、横浜の方ですね。でもハワイのうまいって言います。で右手に、双子っていう焼肉のレストランなんですけど、オーナーが双子なんですね。全て双子です。そして左手にザポリンスイートエンタフェというのが、まあ、朝食で結構人気あるレストランなんですよ、はい、特に地元の方に人気あります。スイートエンカフェというレストランです、はい、今左手に見えてます。そしてもうちょっと先の方行くと、ミスターおじさんという看板、緑の看板今左手に見えてますけど、そこはあのラーメン屋さんなんですね。野菜ラーメンが有名なんです。ミスターおじさん、はい、じゃあこれから高速フリーウェイに入りますけど、じゃあ皆さんフリーウェイとハイウェイの違いは、まあフリーというのはタダって意味ですよね。でもアメリカ本土ではフリーウェイでも誘導道路となりますから、タダではないんです。じゃあフリーウェイとハイウェイの違いは、フリーウェイというのは信号がないんです。ハイウェイは信号があります。その違いです。よく日本でマンションって言いますけど、マンションというのは豪邸という意味ですから、これはマンションではないです。コンドミニア、よく日本で教えてる英語というのはなかなか通じないと言いますけど、それは先生の教え方がまずいからです。例えば簡単な言葉でありがとうはどういうふうに覚えました？英語で。Thank you。 それは日本の英語です。はい、よく日本では Thank you とか Thank you って言いますけど、それでダメです。あの正しい言い方は10と9です。Thank you です。Thank you ですね。3では少なすぎて、1000で多すぎる。わかりました。10と9が正しいですね。はい、You're welcome。はい、左手にですね、あのマンゴーがなってます。赤いマンゴーですよ、左手。見えました？今。あれ、マレーシアのマンゴーなんですけど、すごく甘いんですよ。あの宮崎のマンゴーに負けないです。1万円出してマンゴー食べたいと思わないですけど。日本では高いですよね。ハワイではもう飽きるほど多いです。だからスーパー行ってもあんま売ってないです。どっかにワニをしてますから。みんな拾って食べて、そして地元の方はそれ漬物に食べてますね。ピックにして食べてます。いろんな種類のマンゴーがあるんですけど、中国、インド、マレーシアですね。でもマレーシアのマンゴーはすごく甘いですから。でそこにもマンゴーの木があるんですけど、それはインドのマンゴーですから、はい、落ちてても拾わないです。もう飽きちゃってますから。そこにマンゴーの木、まあ、なってますね。マンゴー見えますか？そしてあのパンの木というのは皆さん知ってます？あの潰して焼いて食べるんです。食パンにして食べてます。右手前方にそれフレッドフルトリーと言うんですけど、パンの木です、なんかメロンみたいな感じですけどね。そこです、パンの木ですね。最近はもうそのままあの切ってですね、あのカレーにあの出るんですけど、カレーで、あのまあそういう焼き方すると、あの芋みたいな感じね。そして左手にアボカド、隣ザボンですね。ザボンの木、右手パパイヤですよ、はい、そこにパパイヤがなってます。パパイヤってオスとメスがあるんですけど、知ってました？え、知らないですか？パパイヤはオスですね。メスはママヤと言われて今の冗談です。ジョーク、はい、アメリカンジョークですね。はい、じゃあこれから高速フリーウェイに入ります。あのハワイというのはいろんな木があってですね、だいたい木に花が咲いてますけど、まあ、年中咲いてる花はまず特にオレンジの花ですね。アフリカンチューリップという花で、逆さまチューリップとも呼ばれてます。南アフリカの花で年中咲いてますね。でハイビスカス、プルメリア、キョウチクトウとブーゲンビリアというのはもう年中咲いてます。まあ、今の時期はですね、いろんな花が咲いてますね。本当今の時期は綺麗です。あの今はシャワートリーという花がいっぱい咲いてますね。花が咲いてすぐ散るからシャワートリーと呼ばれてます。レインボーシャワーとかゴールデンシャワー、ピンクローシャワーという花が今いっぱい咲いてます。はい、でこれから高速ちょっと詰まってますね。はい、混んでますからちょっと時間かかるかもしれないです。はい、そして右手にハワイ大学のキャンパスですね。マノアキャンパス、今ちょうどそこに野球場が見えてます。前はレインボースタジアムという名前だったんですけど、今はコーチの名前つけまして、レス村上、村上スタジアムですね。コーチの名前、日系の方ですね。そしてその隣にプールがあって、でその奥の方にドームが見えてますけど、
それはバレーボールとバスケットの順位です。約1万人入ります。あのハワイ大学はバレーボールが強いんですね。10年前までは全米で1位だったんですけど、今落ちてますけど、それでも10位内に入ってますから、大したものです。はい、今見てるピンクの、これがシャワートリーですね。ピンクをシャワートリーって言います。はい、それでは奥の方、ね、今山手の方雨が降ってますね。またシャワーという感じですね。はい、で今高速入ったところです。あのハワイ大学っていうのはですね、入るのは簡単ですけど出るのが難しいです。はい、それは私がよく知ってます。私生まれはフィリピンなんですけど、育ちはサンフランシスコで、ハワイ結構長いですから。で日本語はまあ大学で取ったんですけど、でも大学だけで無理でした。もうほとんど友達に教えてもらって、で漫画読みながら勉強しました。少年ジャンプばかり読んでですね、それで覚えたという感じなんですけど、でも本当に漫画の方が覚えやすいです。まあ一応日本語、英語、スペイン語、タガログも喋れますけど、沖縄の方言も喋れますけど、知ってますか、うちなわけ知ってるんですけどね。はい、でもやっぱりハワイ来たらハワイ語も覚えておくためになります。皆様何か覚えました？アロハ以外。覚えてない。アロハだけですか？アロハだけ。アロハっていうのは、まあ、ハワイでは挨拶にあたるんですけど、こんにちはですね、さよならもアロハです、愛してますもアロハですから、下手に使えないです。で大体アロハと、まあ、ハロー先に教えてますね。まあ、ハローはありがとうと言います。で一番覚えやすい方法はハローの頭にマーつけることですね。まあハローで覚えると簡単です。まあそれみんな言えるんですけど、どういたしましてっていうのはみんな言えないです、ね、ハワイ語で、ね、あのヘアメア息って言いますね。あの英語ではアルファベットが26あるんですけど、ハワイ語はたった12しかない。だから繰り返すこと、それでカメハメハーとか、ふむふむにょくにょくアブワーとかですね。で R の発音はない、C が全部 K の発音になる、で W はたまに B の発音になる。皆さんハワイって言いますけど、こちらの現地民の方はハワイって言わないんですね。ハワイって言います。ワイ、はい、やばいと一緒です。そういう感じです。でもワイって言葉はよく使われます。水って意味です。だからワイキのワイは噴水って意味で、アラワイは水の通り、ワイヤで滝、ワイメラキロって意味ですね。ワイキレティショッピングセンターは生水って意味で、地名もワイピオ、ワイマナロ、ワイパフ、ワイナイ、ワイドは、もうワイから始まるのが240箇所に使われています。水に関係あるんですね。でも一つハワイ語と日本語に似てる言葉は一緒なんですけど、はい、何でしょう。日本語とハワイ語一つ言葉は一緒です。海、海、ハワイ海、聞いたことないですか。ラニ海、海の天国。カイルは二つの海、そしてホヌ海、ホヌは亀ですから、ウミガメで、ね、海だけはあの日本語と一緒です。あそこにザクロがなってますね。まあ、本当ハワイはあの果物が豊富ですから、ホームレスの方にすごくいいですね。はい、そしてこの右手の通りまっすぐ行くとプナホーというハイスクールなんですけど、名門のハイスクール、あのミシェル・ウィーがその学校で卒業しました。そしてオバマさんもあのそこで、まあ、その学校で1979年に高校を卒業してますね。その後アメリカ本土で大学行ってるんですけど、あのオバマさんはハワイ出身です。実はこの左手の病院で生まれたんです。カピラメディカセンターという病院で小児科です。1961年生まれで、3歳の時に両親が離婚して、でお母さんが再婚した時インドネシアの方に行ってたんです。で10歳の時ハワイまた戻ってきたんですけど、で戻った時にこの近くのアパートに住んでました。でオバマさんのおじいさんとおばあさんが面倒を見てたんですね。で高校時代は31のアイスクリームパーラーでアルバイトしてたんです。で私はその隣のラーメン屋さんにいたんですけど、オバマさんと何回か会ってるんですけど、まさか大丈夫になると思わなかったです。まあ、私から見ればすごく優しい人でした。余分にアイスクリームくれました。でお母さんは白人の方で、お父さんはケニアですね。お母さんの方が結構厳しかったみたいで、あの英語でもやっぱり丁寧な英語で喋ってました。あのハワイは長いって住むとハワイなまりの英語になっちゃうんですけど、はい、私の英語もハワイ来てちょっとおかしくなりましたですね。はい、今左手にですね、あのツインタワー見えますか。一番高いビルです。44階建ての高級コンドミニアム、今売りに出てますけど抽選です。5000万からです。上がるほど値段は高い。一番上のペンタウスで2億円しました。まだ空いてますよ、いかがですか。その隣、そのツインタワーのすぐ隣、右側の方にですね、北和という高級コンドミニアム、あの一郎さんがそこにペンタウス持ってます。ペンタウスっていうのは上の階なんですけど、それがワンフロアなんです。4億も4億所得ですね。はい、まあ一郎さん金持ってます。
でもそれで踊れたらダメです。実は、その近くにですね、ワイヤーっていう高級コンドミニアム、今年オープンしたばっかりで、一つのユニットが 3.7 億なんです。それがもう 80% 売れてます。で、一番上のペンタウスが、広さが280坪ぐらいあるんですけど、グランドペンタウスと呼ばれてます。で、値段もすごいんですよ。36億って値段出してるんです。ねえ、どういう人が買うんでしょうね。多分中国人ですね。実はアオダニーというディズニーのホテル、すぐそばに中国の会社がそこを土地買ってですね、これからそこにホテル建つんですけど、アトランティスというホテル、部屋数も1300ぐらいあるんですけど、ディズニーよりも、大きなホテルになります。まあ、工事がこれ今年からなんか始まるみたいで、はい、そして今左手前方にですね、ちょうど左手の奥の方に高層ビルがやっぱ建ってます。そこがダウンタウン下町、ホネルの館長街です。昼間は結構にぎやかなんですけど、夜はもうガラッと変わります。で、毎朝新庄の方面からダウンタウン行きが渋滞します。7時から出勤する方は3時に上がります。はい、出勤時間が7時、8時、9時に分かれてますね。で、帰りは、3時、4時、5時で、夕方は、新庄行きが渋滞します。ハワイは車の社会なんですけど、こちらまで16歳から免許取れますから、ほとんどの高校生も車で学校を通ってます。二輪が15歳で、で、免許取るのすごい簡単で値段も安いんですけど、日本でなんか30万ぐらいかかるみたいですけど、ハワイでは1000円もしないんです。8ドル50で免許取れるんですね。はい、そして日本みたいに車庫証明もいらないですから、もう一軒に車が日産台が普通で、道路駐車が多いです。そして車は日本車が結構走ってます。特にトヨタのカムリーが売れてます。で、ホンダの車は、割と若い連中人気あるんですけど、盗難車もホンダが多いです。車ごと盗んでバラしちゃうんですね、V4 盗む。日産、スバル、スズキ、イスズ、三菱も結構走ってますけど、ここでは外車ですから。皆さんここで外人です。ね、外人ですよね。そして皆さんもダウンタウン、来ました？なかった。はい、行ってないんですか？カメハワイどうぞ見てないんですか？見なかった。残念ですね。じゃあ今度またぜひハワイ来た時、はい、見に行ってください。カメハワイ銅像というのは実はイタリーから注文した銅像なんですけど、合計6つもあるんです。6つですよ。はい、イタリーから注文した銅像なんですけど、最初の銅像は、運送中にその船が沈没した、それが見つかって今現在ハワイとに置かれてます。コハラっていうところなんですけど、カメハメが生まれたところですね。そこに置かれています。で、このワフトニアヌが2番目で、3番目はアメリカ本土ですね、ワシントン DC に置かれています。前は隅っこの方にあったんですけど、オバマさんが大統領になった時前の方に持ってきたそうです。そして4番目はまたハワイ島、ヒロの方に置かれてますから、ハワイ島に2つあるんですね。そして5番目がマウイ島、ワイレアというホテルの庭にある。最後がラスベガスですね。はい、合計6つです。でもそれほとんどの人知らないみたい で今ちょうど右手前方にですね、そこに博物館、ビショップ博物館、ハワイ唯一の博物館で、実はカメハメハのマントがそこに展示されています。そして山手の方にカメハメハハイスクール、そこはハワイアンしか入れないハイスクール、このワフトで一流のハイスクールです。はい、で、この右手にですね、大きな木がありますね。上の方から根っこが下がってきて、地面の中入って、だんだん広がる木なんですけど、ハワイではそのバニアって木です。お化けの木って言います。沖縄ではガジマルって木ですね。聞いたことありますか？ガジマル。そしてこの近くに、この木なんの木、気になる木があるんですけど、はい、それはどうですか？皆さん見に行きました？日立の宣伝に使った木。この木なんの木、気になる木ですね。で、その宣伝使った木は実は一本の木ではないんです。その角度によって3本の木が1本に見える場所があるんですけど、それガイドさんによって知ってると知らない人もいる。で、その木は日本人が植えたんですけど、はい、誰でしょう。ヒントは江戸時代、四国の人です。江戸時代にアメリカに渡ったのは誰ですか？高杉晋作。ジョン万次郎さん。はい、万次郎さんはハワイではデイモンさんという方がお世話になったんですね。実はその公演前、個人で持ってた公演で、サミュエル・デイメンという方の公演だったんです。で、今は J.P. デイメンという方を5億で買って、
日立が年間40万ドル払ってた。実はその木、あの切るつもりだったんですけど、まあ、日立は切ってほしくなかったみたいで、それで年間40万ドル払ってたんですけど、あの10年間の契約だったんですけど、確か一昨年で終わってるはずなんですね。で、一昨年の5月からあの20ドルになったんです。入り口の方で3ドル、1人3ドル取ってます。そして駐車場の方でもこういう観光の車からあの駐車場の代金を取ってるんですけど、大型バスは実は40ドルも払ってます。まして50